デタラメ教後編宇野浩二。その晩のことでした。そういう正直なおばあさんの家のことですから、別に夜になっても戸締まりをするようなことはありません。ただ冬は寒い風が吹くときに戸を閉めておき、夏は暑苦しいときに戸を開け放しておくといった風でした。その晩、隣村から山を越えてきて、別の隣村の方へ川を渡って行こうとする二人連れの男が、このおばあさんの家の前を通りかかりました。この二人は泥棒が商売で、これから川を越して向こうの村へ着くと夜中頃になりますから、そこで一仕事をするつもりだったのですが、泥棒のことですから、ふとこのおばあさんの家の前を通りかかると戸が開け放しになっていて、めぼしいものはなさそうですが、行きがけの駄賃だという考えで一稼ぎにしようと思いました。覗いてみますと、中に一人のおばあさんが仏壇の前に座っているだけで、他に人のいる気配がしません。そこで泥棒の甲がおつぎ、おいお前、ここで張り番をしていてくれ。こんな寂しいところだから、人の通りかかるようなことはないだろうが、もしこの家のもので外に出ているやつがあって、そいつが帰ってきたりするようなことがあるとことだから、俺一人でたくさんだと言いました。その時家の中ではおばあさんが昼間旅の人から習ったお経を始めるところでした。香炉や花立てや花立てや香炉や。そこへ泥棒の甲がそーっとおばあさんに見えないように家の中に忍び込んでいきました。ところがびっくりしました。ネズミが一匹ご入来とおばあさんが言っています。人のことをネズミだと言うばかりでなく、見えるはずがないのに人が入ってきたのが見えるのかしらと泥棒は思って、気味が悪くなったものですから、一度表へ引き返そうとしますと、おばあさんのお経は続いて、かと思ったらすぐに逃げてしまった。泥棒の甲はもうびっくりしてしまって、慌てて表に飛び出して待っていた相棒に、どうも気味の悪いうちだよと言いました。確かに家の中にはおばあさんが一人しかいないんだが、どうも気味の悪いおばあさんだよ。頼むからお前も一緒に行ってみてくれないか。そこで今度は二人連れでそーっと家の中に忍び込みました。忍び足で歩きながら泥棒の甲がおつに、あのおばあさんだよ。ああして向こう向いていながら、後ろに目があるんじゃないかと思うんだと耳のそばで言っているときに、今度は二匹連れでなんだか相談をしながらちょろちょろとご入来、チーンと鐘をたたきながら、おばあさんがお経の文句を続けました。泥棒はそれがでたらめに教わったお経を読んでいるのだとは気がつきませんから、びっくりして
慌てて引き返そうとしますと、ところが驚いて大急ぎで逃げて帰った。チンとおばあさんはお経を続けました。それを背中に聞きながら二人の泥棒は夢中で表に逃げて出ました。ああ驚いた、あのおばあさんは何だろう、きっと化け物かなんかだよ、後ろに目があるんだよ、しかも人のことをネズミだなんて、畜生と言い合いながら二人の泥棒は川の岸のところまで後も見ないで息を切らして逃げてきました。そしてほっと顔を見合わしてため息をつきました。おばあさんは自分の知らない間にそんなことがあったとは少しも知らないものですから、泥棒が帰った後でも、せっかく教わったお経だ、よく覚え込むまで何度もやっておこうと独り言を言いながら、香炉や花立てや花立てや香炉やとまた初めからさらい出しましたが、今度はもうネズミも泥棒も出てきませんでした。この一編は岸辺福男先生がネズミ教という題で、私の友人が人形芝居をした時に人形を使わせながらされた話の筋をだいたいそのまま借用して作ったのです。だからこの話の面白いところは岸辺先生のもので、下手なところは私のせいです。